柔らかい方の五択。行政書士試験応援ポッドキャスト柔らかい方の五択、カズです。はい、今日は第20条信教の自由についてやっていきたいと思います。突然ですが、政教分離に違反するかしないかクイズ、デレンって後で入ると思います。入るかな、編集次第です。じゃあ憲法第20条を見ていきますが、信教の自由は何人に対してもこれを保障する。いかなる宗教団体も国から特権を受け、または政治上の権力を行使してはならない。第2項、何人も、宗教上の行為、祝典、儀式または行事に参加することを強制されない。第3項、国及びその機関は宗教教育その他いかなる宗教的活動もしてはならないというのが20条で定められております。では政教分離に違反するかしないかクイズ第1問。はい、それで板曼荼羅事件の時に若干やったんですけど、まあその板曼荼羅事件の時に、まあ大宗教、まあ信教の自由みたいな話でちょっとやったんですけど、今回はですね、第3項ですね、国及びその機関は宗教教育その他いかなる宗教的活動もしてはならないということで、まあ行政だったりが、宗教活動にどこまで関わっていいかどうかみたいなのがいろいろ整理されてますんで、その部分について、政教分離に違反するかしないかクイズをやりたいと思います。まず第1問、市が市の体育館の建設にあたって神式の地鎮祭を行い、これに対し公金を支出した行為は政教分離の原則に違反する。丸か×か。×違反しないですね、正解は。はい、問い2いきます。市が小学校の工事に伴い、遺族会所有の中根碑を移転するために移転先の敷地を無償で貸与し、移設にあたって神式で実施された慰霊祭に市の教育長が参列したことは、政教分離の原則に反する。丸か×か。×です。沈黙が怖い、すぐ答えちゃう。考えさせる時間をもうちょっと設けた方がいいですね。×ですね。違反しませんということになってます。問いの3、県が靖国神社に対して玉串料その他の名目で公金による金品を支出したことは政教分離の原則に違反する。丸か×か。はい、これは丸ですね。違反しますということになってます。問4、市が町内会に対して私有地を無償で神社施設の敷地としての利用に供していることは政教分離に違反するかどうか。はい、問4は丸ですね。違反しますということになってます。問の5、公立学校が宗教上の理由から剣道実技を履修しない者に対して休業を行わせるなど代替措置を講じてそれに応じた評価をすることは政教分離に違反する。×です。違反しません。ここは感覚的にわかるかなと思います。問6、社団法人体育会の下殉職自衛官の靖国神社への合祀申請に協力した自衛官の行為は政教分離に違反する。丸か×か。×ですね。違反しませんということになっております。問いの7、市が市の公園内に設置された孔子廟についてその土地の使用料の全額を免除していることは政教分離に違反する。丸か×か。これは丸ですね。違反するということです。
で、いずれも行政だったり、まあ自衛官というのも出てきましたけど、県とか市が、こういうことをしてました。まあ神式の、地鎮祭を行いました。じゃあ神社、他にもいろいろね、神社もあるし仏閣もあるし、いろんな、宗教的な儀式を執り行うものがあるのに、神社、まあ近場の神社なんかわかんないですけど、神社で、にお願いして地震祭をやって、それを公金を支出したんですね。市のお金として、その、出したっていうのが、まあその第三項ですよね、先ほどの。国及びその機関は宗教教育その他いかなる宗教活動もしてはならないっていうのに引っかかるんじゃないかということで、体育館建設にあたって地震祭を行ったとか、中根費を移転するために移転先の敷地を無償で貸与したとか、玉串料を公金により支出した、私有地を無償で神社敷地として利用に供していた、孔子廟をの使用料を免除していたっていうのが、いずれもですね、結論がちょっとずつ変わっているので、整理をしておいた方がいいということで、クイズ形式にしております。津地鎮祭事件というのが、有名判例で、この中で基準が、示されております。憲法の政教分離原則は国家が宗教的に中立であることを要求するものではあるが、国家が宗教との関わり合いを持つことを全く許さないとするものではないんだよと。一切すんなということじゃないんだよと。で、宗教との関わり合いをもたらす行為、目的及び効果に鑑み、その関わり合いが我が国の社会的文化的諸臓器に照らし、信教の自由の保障の確保という、制度の根本目的ですね。この制度の根本目的との関係で相当とされる限度があるんだよと。それを超えるものと認める場合にはこれを許さないと。だから信教の自由の保障の確保という根本の目的を、まあ、乱すというかですね。そこに害するような行為は、やっちゃいけないよというのがさっきの3項のですね。国及びその機関は宗教、教育その他いかなる宗教的活動もしてはならないという意味なんだよということが書かれておりまして、もう一個、当該行為の目的が宗教的意義を持ち、その効果が宗教に対する援助、助長、促進または圧迫、干渉等になるような行為を、許さないと言っているんだよと。三項による許さないという宗教的活動というのは、宗教的な意義を持ち、その宗教に対する、その効果が宗教に対する援助、助長、促進、または圧迫、干渉等になるような行為を言う。ここはね、覚えておいた方がいいと思います。そういう行為はダメだよと。か例えば、さっきほどの、まあ、まあ、今回ですね、その、都一の体育館の話がこの津地鎮祭事件なんですけど、今回体育館を、起工式によって神式にのっとってやりましたよと、地鎮祭がやりましたよ。で、その目的は建築着工に対する土地の平安堅固、工事の無事安全を願い、社会の一般的慣習に従った儀礼ですよと。だから国がその宗教、何らかの宗教に対して援助だったり助長したり促進したりする意味を持ってやったというよりは、もっぱら世俗的なものと認められ、その効果が神道を、神の道ですね、神道を援助、助長、促進し、または他の宗教に圧迫、他の宗教に圧迫干渉を加えるものとは認められませんよと、そういう事象のもとにおいて、は、まあ、OK ですよと。OK ですよとか、政教分離に反する行為ではないですよということに結論になってます。なので、小学校工事に伴ってですね、問い2なんですけど、遺族会所への中根費を移転するために移転先の敷地を無償で貸与したことも、まあ、工事に伴って必要な処置だったので、まあ、その移設にあたって、そういう、医療祭
に教育長が参列したことも、まあ、儀式的な、まあ、なんていうかな、一般的、世俗的な行為。一般慣習に則った世俗的な行為ですよ、ということですね。ただ、例えば、トン4のような、市が町内会に対して私有地を無償で神社施設の敷地として利用に供しているっていうのは、これは、ある特定の、宗教に対する援助だったり、ということで、なるので、ダメですよ、と。まあ、孔子廟ですね。孔子を祀っている、儒学の僧なんですけど、孔子さんですね。市曰くの孔子を、祀ってる孔子廟の使用料を全額免除していることも特定の宗教に対して援助しているということに当たるので、まあ先ほどのですね、基準。効果が、その行為の目的が宗教的意義を持ち、その行為の効果が、宗教に対する援助助長促進または圧迫干渉等になるような行為ということに、基準が置かれているので、まあ、そういう行為は、参考、まあ、政教分離の原則に違反するよという結論が出されたという、事例でした。まあ、先ほどちょっと出てきたんですけど、殉職自衛官の、護国神社への合祀、あら、社団法人体育会の下、殉職自衛官の護国神社への合祀申請に協力した自衛官の行為は政教分離に違反する。丸か×か。これは×ですね。まあ、この行為自体は、宗教との関わり合いが間接的であるというふうにされていた事例であったと思います。先ほど出てきました、殉職自衛官の護国神社への合祀行為、合祀申請行為に協力した自衛官職員の行為ということなんですけど、宗教との関わりが間接的であり、その意図目的も自衛隊員の社会的地位の向上と士気の高揚を図ることにあり、また宗教を援助助長し、または他の宗教に圧迫干渉を加える効果を持つものとは認め難いので、この宗教的活動には当たらないということで、結論が出されています。なので、まあ、他の宗教に圧迫干渉、宗教を援助助長し、または他の宗教に圧迫干渉を加える、行為ではないとすれば、合憲。まあ、そういう性質を持つと認められた場合は、その、政教分離に違反しますということに、なっております。ね、玉串料についてですね、愛媛玉串料訴訟ということで、靖国神社、護国神社が、行った宗教上の祭祀である例大祭等に際して、県が玉串料等を奉納したことは、県が特定の宗教団体の許可をする重要な宗教上の祭祀に関わりを持ったことになりますので、慣習化した社会的異例とは言えず、またその関わり合いは一般人に対して県が特定の宗教団体を特別に支援しており、それらの宗教団体が特別のものとの印象を与え、特定の宗教への慣習を呼び起こす。本県玉串料の奉納は、その目的が宗教的意義を持ち、その効果が特定の宗教に対する援助助長促進になり、県と靖国神社との関わり合いが、我が国の社会的文化的所蔵権に対して相当される限度を超えるものであるので、これは宗教的活動に当たるので、政教分離に違反しますよ、と
というふうにされた事例が、先ほどの問いの4ですね。あ、すいません、問いの3になっております。ここはですね、結構、なんとなくその、玉串料とか、どこまでが限度かっていう、他の、その行為自体に目的とか、効果があって、それが、今回の場合はこういう目的でやってたよねとか、こういう、まあ一般的、儀礼的なものだよね、なのか、先ほどの玉串料で言うと、普通にこう一般の人たちに、あ、県って靖国神社とか護国神社のその最大のお祭りみたいな、まあ祭祀みたいなところに、公金により出してるってことは、まあ応援してるんだなとか、まあやっぱあそこの神社って由緒正しいんだなみたいに思わせてしまうということもあるので、まあ、そこら辺の判断基準を見ながら、判決が出されたという、いろんな判例がありますので、そこは整理してですね。まあ、ここもやっぱり、同じテーマでいろんな判例があるので、引っ掛けて出しやすい、まあ、熱いところだな、っていうふうに思ってます。最近ね、統一教会と国会議員が、みたいな話も出てたんで、まあ、そういうのに従っていくとですね、なかなか、問われやすいとこなんかなというふうに思ってます。その他ですね、まあ、有名判例としては、信教の自由のところで、まあその、精神の異常を治そうとして祈願するために宗教行為の一種としてした祈祷行為であっても、まあ祈るという行為であっても、他人の生命、身体等に、危害を及ぼす有形力の行使により被害者を死に至らしめたものである以上、それは信教の自由の保障を逸脱しているということで、その、直しますということで、多分、暴力を振るって、その、殺害してしまったみたいな。死に至らしめた。で、これは宗教上の行為なので、これに対して罰則というか、これを罰することは宗教上の行為を、まあ、ひいては宗教を圧迫するものじゃないのかみたいなことが問われた事件だったかというふうに記憶しております。そんなわけないやんっていうですね、他人の生命身体等に危害を及ぼす有形力の行使により被害者を死に至らしめたものである以上、それは信教の自由の保障を逸脱したものとは言わざるを得ないよねというところですね。これが最大判昭和38年5月15日の判例になっております。あとは従業員は講習科目として行われるものであっても、自己の信仰と異なる宗教の行事に参加することを拒む権利がある。それはそうやろうなということで、これは第2項ですね。何人も宗教上の行為、祝典、儀式または行事に参加することを強制されないということで、まあその従業員として講習会の目的であっても、それは、宗教の行事に参加することを拒む権利はもちろんあるよと。あとは、キリスト教の牧師が目的及び手段において相当な範囲内の牧会活動として警察に追われている犯人を蔵匿した行為は正当な業務範囲として罪とならないっていうちょっと面白判例がありますね。これなんだろう。牧会活動事件ということで、高校生2人が、まあ犯人、なんか、犯罪を犯して警察に追われていると知りながら、牧師さんが、かくまったと、いうことを、まあ、蔵匿、
と評価されるみたいなことで、まあ、かくまったことが、まあ、宗教行為であり、かつ公共の福祉に奉仕する牧会活動というふうに認められてですね、まあ、正当な、その牧師さんの正当な業務行為であるということで、罪とならないものということができるというふうにして、無罪を言い渡したという事例があると。まあ、信教の自由ということで、宗教関係者の行為が、まあ、違法なんじゃないかと、まあ、警察に追われていることを知りながらかくまったということで、ただそれは、牧師としての業務として、まあ、信教の自由と、まあ、信教の自由、宗教活動の一環ということで、そこは、罪に問われないという形になったというふうに、されてます。まあ、結構とんでも判決とかいろんな批判があるみたいなんですけど、まあこういう、まあ試験にはちょっと多分出ないと思いますけど、まあ、こういう、ところもですね、判例6本を見ていくと、見えてくる、面白いところが見えてくるのかなというふうに思ってます。そうですね。宗教法人オウム真理教解散命令特別控訴審みたいなのもありますね。宗教法人の解散命令の制度はもっぱら宗教法人の世俗的側面を対象する世俗的目的であるものであって、宗教団体や信者の精神的宗教的側面が要介する意図によるものではなく、その制度の目的も合理的である。まあ、サリンを大量に生成し、大量殺人を目的として著しく公共の福祉を害すると明らかに認められた宗教団体の目的を著しく逸脱した行為をしたことが明らかであり、解散命令によって広告人やその信者らの宗教上の行為に生ずる支障は間接的に事実上のものにとどまるので、まあ、その宗教団体が解散したからといってその人たちの信教の自由を奪っているわけではない。まあ、そこはもう、間接的で事実上のものですよねと。やろうと思えば、その宗教的な、信仰とか信じることだったりっていうのはできますよね。本件解散命令は必要でやむを得ない法的規制であると言えますよと。だからこれは、オウム解散しなさいっていう命令が、信教の自由に違反する。まあ、国がそういうことを言ってくるのは、違反するんじゃないかというふうに、争われた事件ですね。もう一個、かつて無差別大量殺人行為を行った宗教団体及びその構成員といえども、その信教の自由との制限が許されるためには、当該団体が再び無差別大量殺人行為の準備行為を開始する一般的、抽象的な危険が存するだけでなく、その具体的な危険が存することが必要であり、かつその場合においても、公安審査委員会による観察処分による制限の程度は、民意の危険の発生防止のために必要かつ合理的な範囲にとどまるべきものであるが、当該宗教法人に対する当該観察処分はその範囲にとどまっているので適用である。これはアレフ観察処分取り消し請求事件ですね。まあ、監視行為が、信教の自由の制限に至るんじゃなかろうかというふうに争われたということで、まあ、ですね、準備行為を開始する一般的抽象的な危険が存在するだけではなく、具体的な危険が存することが必要ですよというふうには言われてます。でもその場合においても、まあ、公安審査委員会による観察処分による制限の程度は、もし具体的な危険、もう一回サリンをばらまいてやろうみたいなことが、具体的な危険が存在することになったとしても、公安審査委員会による観察処分による制限の程度は、発生の防止のために必要かつ合理的な範囲にとどまるべきというふうにされています。まあ結構憲法でですね、1以上を使って、されているということは、なかなかここを制限するにはかなり慎重なですね、慎重に、制限をかけていく必要があると。その大量殺人を無差別殺人行為を行ったとしても、やっぱり具体的な危険、もう一回再発の具体的な危険がある。さらに、
あったとしても必要かつ合理的な範囲で発生の防止にのために観察処分と制限を加える。まあ、そこに留まる必要があるよと。いきなりこう、ドカーンってやっちゃいけないよっていうようなところまで、まあ、信教の自由の中では、出されているということになっております。あとはさっきの剣道をですね、宗教上の理由によって剣道の必修実技の履修を拒否した学生に対して、正当な理由のない履修拒否と区別することなく、代替措置が不可能というわけでもないのに、代替措置について何ら検討することもなく、体育科目を不認定とした担当教員らの評価を受けて、減給留置処分をし、さらに不認定の主たる理由、および全体成績について勘案することなく、2年続けて減留措置となったため、退学処分をしたという校長の措置は、裁量権の範囲を超える違法なものであると。宗教上の理由から、剣道実技に参加できない学生に対して、代替措置を取ることは、その方法、対応の違反を問わず、本条参考に違反するということはできないということで、この案件においてはですね、拒否したから、じゃあお前剣道の実技履修拒否したんで、単位を落とすっていうことになって、それはやっぱり代替措置が不可能ではないのに、代替措置について検討もしなかったし、2年連続、なんていうんですか、落第になっちゃって、退学処分にしたという校長の措置は、裁量権の範囲を超える違法なものということで、まあ、そこが翻って、じゃあ球技などによって代替措置を講ずることは、信教の自由に違反するものではないというふうな回答、まあ回答というか問題の作り方になっています。もう一個ですね。公立小学校における日曜日の参観授業の実施は校長の裁量権の範囲内であると。宗教行為に参加する児童について出席を免除すると、公教育の宗教的中立性を保つ上で好ましくないのみならず、当該児童の公教育上の成果を阻害することにもなるので、その宗教行為に参加するんで出席しませんと、日曜日参観授業。出席しなかった児童を欠席扱いにしても違法とは言えないと。ということは、まあ、ここが争われたってことは、おかしいじゃないかと。欠席になるなんてと。こっちは宗教の行為に参加しないといけないんで、日曜参観そもそも、やったのはおかしいんじゃないかみたいな話。日曜授業訴訟ですね。があったんだと思います。まあ、この判例の用紙から見て、なんていうんですかね、逆算すると、そういうことを訴えた人がいるんだなっていうのがですね、まあそこもちょっと面白いところではありますね。こういう。で、ここでまた日曜授業訴訟で検索してみると、まあそういう話が出てくるっていうことですね。日曜日に、そんな校長先生が勝手に参観授業をしやがってみたいなことで、公立学校は日曜日に授業すべきじゃないんじゃないかとか、日曜日に授業を行う場合は、出欠を取るべきではないんじゃないかと。欠席したっていいじゃないかと。そして、宗教上の儀式とか、参加しないといけないので、それを欠席扱いにされるのは不服ということで、言われたということだと思いますね。まあ、その、一個の欠席で取り消し、この欠席の取り消しと、精神的苦痛の慰謝料みたいなのを請求したということなんで、まあ、なかなか、すごいですよね。その、これが、たったこれだけがですよ。その、参観日の授業に、すいません、ちょっと行くんで、家の行事なんで、っていうことで、じゃあお前欠席ね、って、これがもう、裁判にまでなっちゃうということで、東京地裁の判例なんですけど、昭和61年ですね。これも長々とそのいろんなことを書いてありますね。
大変なお仕事だなっていうふうに思いますね。はい。裁判官の皆様、精神的苦痛の損害賠償って言われちゃったよ、みたいな。もう校長の裁量です。はい。校長が日曜日に参観授業をやりますと言ったら、もうそれは学校の、公教育上ですね。じゃあいいよと。その宗教行為に参加するやつは欠席、出席扱いにするよというか、まあ免除しますと。来なくていいよと。やっちゃうと今度宗教的中立性保たれる。例えばキリスト教はいいけど仏教はダメとかね。そういうことを言っちゃうと今度逆に校長先生は特別な宗教をその支援、助長したりとか、いう話になって、中立性を保てなくなるっていうことなんで、まあ、ここはですね、却下されたというか、訴えを一部却下、一部棄却というふうにしたということで、まあ、公教育上の特別の必要性がある、授業参加日の振り替えの範囲内では、法はかかる制約を合理的根拠に基づくやむを得ない制約として許容しているので、ここで生じる不利益は受任すべき、まあ欠席扱いを受けても受任すべきなんじゃないでしょうかという結論になっております。以上、聞いてる暇があったら勉強した方がいいよ、柔らかい方のごたく、カズがお届けしました。コメント、チャンネル登録、フォロー、ぜひよろしくお願いします。バイバーイ。